興奮したトトもうない。トトもうない。もうない。トト興奮したか。ダメだよトト。お姉ちゃんが食べてんだからね。お前はいい子だね。我慢できるいい子だよね。ほらほらほら。あとくらい。お前な、ないって言ってるだろ。